はい、じゅんじーです。ではアイワナ講座アドベンチャー77続きをやっていきましょう。この47回から再開していこうか。さてアイテムを探しつつ罠にもかかりつつね、攻略を進め、危ねえ、進めていこうか。これこっちなんかありそうだね。怪しいぞ。またあの47階層の数字に何か、あ、何もなしと。そうか。ではまっすぐ進む、危ねえまた忘れてた。ここなんかあるよね。さすがにそれはわかるね。ほ、ここは多分ないでしょう。ここでも怪しいな。なんかありそう。あ、なんもない。よし、これ上かな、右。あ、くそ。そうしましたら、まあ、下降りつつ上がりつつ、でここ出るからこう行けばいいか。あ、もともと行けないのか。なるほどね。そしたら上に上がってくんでしょうか。そうだね、上しかない。危ないな。ないよね。でもここなんか起きそう。あっ、くそ。え、上じゃないの。じゃあ台に乗って右にジャンプで行ってみましょうか。この飛んだところ、あ、何もないね。飛んだところも怪しかったけど何もなしと。よいしょ。結構ここも広そうなマップですね。では上に上がって、大丈夫、こっちか。あ、合ってる合ってる、セーブと。ここも、あ、ワープがあるが、そこのワープはどこへ。とりあえず入ってみますね。流行りましたよね、あの本田選手とじゃんけんで勝とうっていうね。なんかツイッターでもやたら見た時が、タイムラインがね埋まりまくった時がありましたけども、はい、懐かしいですね。まだやってるんですかね、ちょっと分かりませんが。じゃあここは、ああ、出るのか、そこ出るのね。そしたら、まあ、明らかに怪しいワープだもんね。ここは一気にぐわっと行って下に降りる。うん、ここはいいでしょう。そしてなんかありそうだね、ここ。ああ、怖い。あ、なるほど、フェイント狩りか。だが引っかからないぜ。さてこの辺も怪しいね。なんか起きそう。大丈夫かしら、飛んでくる、来る、なんか出る。あ、で、しまった、今ジャンプ入れたけど遅かったか。でもこんだけあのマップが広くて、まあいかにも暑そうなこのステージ、もう水分補給をしないとね、キット君もさすがにバテてしまうでしょう。といったところで、ここは大丈夫、ここが出るんだよね。んで、ここは出ないでしょう。でも、ん、針持ってこない、大丈夫、大丈夫ね。ここは、怖い、すんごい怖いな。なさそうだね。隠しワープとかもなさげか。では入りましょう。ほい、48階まで来ちゃったな。アイテムなんか逃してるっぽい気がするんだけども、うん、ちょっとまあできる限りはね探してはいきたいところだが、こっち、あー、出てくるか。さて今回のパートは一体どこら辺まで行くことができるでしょうか。不安なところもありますが、ただ着実に前には進めていけていますからね。この調子でいこうか。これどっちから行けば、ん、右は行けないか。こっちはジャンプの高さ的に行けないってことは、左上から進んでいくルートでいいのかしら。そうっぽいね。じゃあ戻って、ここは何にもないでしょさすがに。よっ、なんかある。あおーおー、危ね、危ないね。これ左行けるかな。あっ、くそ、なんか針が折ってきたってことは怪しいね。なんか上にあるのかしら。ほっ、折ってきた。上に行ける？上行けるね。行けるけど、あ、とりあえずセーブ取るか。まずはセーブを取らして、お願い。あ、あ、もうくそ。どうなってる の？ その針が落下するところって何の針が折ってきてるんでしょう。ちょっととりあえずこのまま上を見ますと。あ、その枠の中の針が飛んできてるのか。ここさっきなんでデスしたんだろう。んー、まあよくわかんないけど、いっか、とりあえず。セーブして、あ、そこでなんかで、あ、どっち向きに出てくるの、そのハリちゃん。恐ろしいね、もう。そこのさ、でも、上向き針折ってきたけど、なんか、あるのかな。そんなことない、なんもないか。あー、なんもないですか。とりあえずは、道順通り行きましょうか。怪しいところは探しつつ。ここもなんもない。左は行けない。ということで、こっち、なんかありそうだな。追ってこない、来そう、飛んできそう、飛んできそう、もしくは出てくるか。来ない来ない。ここなんか折ったら
あーないか。なんかトリガーでなんかね、針がどいてそこに入れるとかあるかなと思ったけどないね。これは？あーでどいてくれんのか。こっち行け、あ行けないよね。結構画面あちこち探してるんで、いっぱいデスしてるので、カットがね、その分多くなると思うんですけども、まあ、ちょっとアイテム収集のための探索ということなので、ということですので、ですのでって言うのはすごい他人のような話してますけども、やってますので、まあ、そこはね、ご了承ください。あ、その左側、待って、入れるか？なんか怪しいね。壁ちょっと開いて、隠しルームって可能性もありますから、行こうか。あ、ないか。ないか。何もないね。そしたら。あ、しまった。触れてこなかった。ちょっとカットします。ここに触れて、どかしいので下に行くと。さて、行こうか。もうすぐでボスですね。一体どんなボスなのか、楽しみだぜと。あ、くそ。こんな。あ、でも待てよ。ここで罠が出るってことは、普通こんなところ入らないと思うんですよ。ここまで隠しアイテムが見つかってたら多分入らないと思うんだよね。あ、もうだって隠し要素ないですから。で、見つかってないから出るってことは、つまりまだこの先に隠しアイテムがあるってことなんじゃないかなと、感じました。まあ、とりあえずカットね。入りたくなっちゃうよね、ここね。まあ、いいでしょう。こっち、くっそ。多分ですね、むちゃむちゃカットが多くなってきてると思います、この辺り。よし、そしてなんか、あ、青セーブ、とりあえずセーブ取って、怪しい箇所は今のところないね。でも、そうだね、あそこで探したことによって出るトラップがあるってことは、多分この先に、多分隠しアイテムがあるんじゃないかと思う。そうね、何度も言いますけども、もし取っていたらあそこ入らないですからね。ってことは、みんなあそこを気にするってことは、まだ取れていないという状況が必然であると。あ、と必然というか。そうね、そういう状況であるということなんでしょうね。そんな感じかな、違うかな。まあいっか。とりあえずなんか出た、あ、出たか。で、これ上に上がってくでいいのかな。でもなんかその辺もすごく気になるから、なんかないかなと思うけど、ない。その足場が一つだけなんか色違うのは、これなんか意味あるんでしょうか。怪しいよね。怪しいけども、あー、でもここもそうか。ってことは雰囲気作りってことでしょうか。これ上は、あー、こんな感じになってんのね。なるほど。そしたら、ちょっとなんか見えないな、下が。よし。こう来て。あ、もうそこにワープありますね。あるけど、なんかこの左上の空間怪しいな。なんかこれ、あるでしょう。そこって、ちょっと待ってね。そこってなんか、これ二段ジャンプ復活したっけ？あ、するか。ちょっと登ってみよっかな。よ、よし。ちょっと待ってね。こう来て。あ、トゥルッと。あ、なんもない。なんもないか。じゃあ、よ、よし。そしてまたこっちへ。上も怪しいな。なんかありそうですよね、あそこ。まあ、いけないか。でも、行きようないもんね。あ、びっくりした、もう。とりあえず、ここまで来ましたが、なんか怪しいんだよね、あの左上。行けないかな。行けないか。でも、ここもう、だって、ワープですもんね。これ、右はいけないよね。多分行けないよね。あー、そうですよね。まあ、ちょっと気になりますけど、では先行きましょうか。別に隠しブロックあるわけでもないしね。ゴウ。49階。あれ？まだこれ48階なのかな？階層ナンバー出てませんもんね。まだ続いてんのかしら。だいぶなんか、うわお、罠もあると。ますます怪しさが増してきたぞ、これは。一体どこに隠しているんだい？アークセルさん。ちょっと待ってね。ここ入ってみようか。なんかあるかしらと思うけども、なしと。したら、とりあえずこっちの方飛びつつ、罠も警戒しつつ、この辺りはないか。そこも怪しいね。入ってみよう。一つ。まずはここの上下針を越えてみたら何もないと。先ほどもお伝えしましたけども、多分めちゃめちゃカット多くなると思いますが、まあ、そこはね、ご了承ください。さて、上にあ、くそ。全然進めないよ。したらば、そこの針が上がってくるから、で、上、あーったった、セーブ。セーブ、プリーズ。よし。そしたら、まあ、この天井が抜けるとかはなさそうかな。これ、これどこ行けばいいの？これはどこへ行けばいいのかしら？はしごの置き方。よ
よし、あー危ない危ない危ない、びっくりした。あがんす。このはしごで不安定な上に針を飛ばしてくるというね、鬼畜さ、恐ろしい。ちょ、とりあえず飛ばして、飛ばして、あれ飛ばない、飛んだ、よし。でとりあえず下降りてみようか。なんもないか。では上がってこう行くのかな。あ、そうね、うん、そこもなんか怪しいけど、ちょっと触れてみようか。なんもないね、なんもない、よし。そしたらセーブはないね、ここないか。わよ、なんな、丸ごと飛んできた。これが丸ごと飛んできたのかな。だとしたらなんかあるか、これなんか、なんかあるかしら。なんもないか。なるほど、わかりました。じゃあ先行こうか。なんか起きそう、なんか起きそう、起きそう、起きそう、起きそう。あ、お、びっくりした。やっぱ警戒していくに越したこと、こういうところは多分ないね。よっ、よし。で持って、これはどこ行けばいいの、これ。こっちか、なんか出そう。うわ、怖い。左、うっ、くっそ。でもなんかブロック出ましたけど、ちょ、危ない、忘れていた。出ましたけどなんかあるかもしれない。あ、あー、貫通するな、わからないな。だとしたら、あ、もうそこでってことはもうジャンプ的には届かないか。ってことは仕方がないね。下降りようか。でも下降りられなくないかな。そうっすよね、降りられないですよね。それか、これどうやって行くんですか。あ、ちょっと待った、その前にこの49も怪しい、触れてみよう。あ、何もないか。どうやって行くんだろう。左上のあそこのブロックから大ジャンプするのか。こっから大ジャンプ、それか下に降りれば。あ、行けないよね。なんかイベント起きるかしら。とりあえず下降りてみようか。なんか起きる、これ。起きないと、でも、え、待って、起きないってことはどうすればよろしいのかな。あ、ここにブロックあった。あー、なるほど。いろいろとね、試行錯誤してたんですけども、あ、ここにあったのか。これはなかなか気づきにくいですね。ってことは他にも、あそこにある、ここか。よし、なるほどね。なる、あそこにあるね、ここ。あー、これたぜ、やっと。これどっち行けばいいの、上下かな。左行くは合ってると思うんだけど、とりあえず上行ってみる。あ、上もある。下は何、あ、下行けないか。じゃあ上でいいのかな。よっ、よし、来た。そしたら、待ってね、とりあえずセーブしますね。で、これはどう行けばよろしくて、こうか。あ、なんかその その配置、なんだ。あー、そっかそっか、もうすっかり忘れてましたけども、この地面は右に、そうね、右とか左にあの力が働くんですよね。なので、あー、なるほど。でもそこで、お、来た。なんとか超えてみましたけども、何も起きないと。結構デスしてしまいました。まあ、ということはもうボス戦か。アイテムは最終的には見つからなかった系っぽいな。あー、びっくりした。なんか引っかかってしまいましたね。そうか、それはまあしょうがないですね。またあの一通りクリアしたら、答えを見て探索してみて、あのまあ最終パートか何かにくっつけようかなと、思います。ということで、そこなんもないよね。待って、そこはなんもないよね。よ、よし、オッケー。そしたらグワッといってセーブ取って、こっちは何もなしと。よし、ではボス戦、多分ボスはそんな強くないと思うんで、まとめちゃいましょうか。よいしょ。今回は一体どんなボスでしょうか。まあ、砂漠ですからね、トゲトゲしたやつ、だいぶ抽象的。では入っていこうか。あ、ゴー。うわ、ほんとだ、トゲトゲしてる。あ、マリオのキャラクターでしたっけ。キャラクターっていうか敵キャラにいまして、待って、こっち来んの。あ、マジか、まずい、これはまずい。ああ、今回のボスはもしかしたらちょっと強いかもしれませんね。行きましょうか。まあ、早めに渡っちゃう方がいいよね、こうやって。そうね。そして、ああ、無敵時間そんなないか。早めにチャンスがあれば渡って、ひたすら撃ちまくる。で、トゲトゲコーラがバウンドしてるけども、あれはどうしようかな。増やしてきてる、なんか増えてない、増えてないか。あ、増えてる、飛ばしてるね。なるほど、一定ダメージで増加してくるっけ。あぶね、経過わかりました。で、あのトゲトゲコーラ、あれですよね、マリオカートだと、あれですよ、1位の、あの、あ、倒した。
その1位走っているキャラクターに与えるっていうねアイテムですよね。さあ入ろうか。待って、あらぶってるね。では入るよ。ゴー。来たー。51階。結局アイテムは見つかりませんでした。さて51階に来ましたが、ちょっととりあえず看板読んでみましょうか。未知の深海と、海ステージですね。そしたら、ですね、さっきお伝えした通り、40階層の、隠しアイテムは最後に、答えを見てと思ったんですが、前回のね、データのバックアップがあるんで、答えを見て、で、アイテムを取って進めていきましょうか。ということで、一旦ちょっとバックアップ使って、その場所まで行きたいと思います。はい、ではやってきました。48階ですね。ここに隠しアイテムがあるようです。ちょっとリドミがですね、他の隠しアイテム、まだ取れてない隠しアイテムも、記載されているので、ちょっと見えないようにね、慎重にごめん隠しアイテムまでを見ているところなんですけども、ですね、48階の一番左上のマップ、細い通路を抜けていく場所の上とありますので、ちょっとあったかな、そんなところ。とりあえず探してみますね。見つけました。見つけたぞ、今。あそこか。今、わかりました。ですね、ここ。ここを、とりあえずこれ、動かして、ここですね、ここ。入れる。なるほどね。ここから、待って、ってことは、あるね。これはあるね。なるほど。で、こうなってんのか。おー、待って。待って、何すんなり取らせてくれるんじゃなくて、ここの財宝、もしくは、ここからの財宝は、こういう風に、これ、背景か。マリオですね。ちょっとした、一撃系のステージを超えて取るってことなのかしら。でも、そういうことですよね。幸い、それほど難しくはないですけども、するで、そこ。で、次は、一気に下まで降りられますね、これ。よし。で、ターンターン、OK。来たー来た来た来た。おー、帰ってきたけど、ちょっと待ってね。セーブ取れてないよね、これ。そうですね、どっかのステージではセーブしなかったら記憶されてなかった判定でしたもんね。まあ、いいか、ここ確か罠なかったと思うんだよね。ここ、しまった!そこにあるんだ!これちょっと取れてるか、もう一回確かめてきますね。あるかしら。こっちも行けるのか。へえ、ここも行けるか。一応行けるんだね。そして、下に降りると、やっぱ取れてないよね、これ。それか、一応取れてる判定なのですが、アイテムが残ってるってことなのか、ちょっとわからないですけども、もう一回取って、そうね、行きましょうか。そこまではカットしましょう。よし、では、二度目取ります。よし、そして、帰ってきたぞと。これも動かしてない判定になってんのね。さて、あそこの罠、忘れていましたから、注意していこうね、今度はね。ここ。よし、オッケー。で、セーブと。オッケー。じゃあ、ボス倒して、また深海ステージまで行きましょうか。カット。そろそろ撃破できるでしょう。さあ、倒れてくれ。さあ、もう倒せる。あれ?意外と倒れる。よしよし、危なかったね。さあ、二度目の撃破、ゴー、来たー、50回戻ってきたぜ。よし、ということで、長かった砂漠ステージもひとまずクリアと。で、51回以降は今度は一変して、水エリアとなりましたが、やはり一マップでは収まりきってないような感じなので、フィールドが広そうですね。はい。では次回は51回以降を、アイテム探しながらやっていきたいと思います。ですね。はい。では皆さん、ご視聴どうもありがとうございました。アイテム見つかってよかったぜ。